でも訳したいですが、これをやります。どうぞ聞いてください。どうもありがとうございました、大変大きな口を開けまして、会場の皆様、別に私たち吸い込もうというわけではございません。どうぞよろしく。では次にお送りいたします曲、これはウエスタンでは絶対に欠かせないということになっておりますが、オレンジブロッサムスペシャルといってトレインソングでございます。汽車をテーマにした曲です。ではやります。どうぞ聴いてください。少々お待ちください。
いかがでございましたでしょうか、3つの地区の代表が出てまいりましていろいろ歯を競ったわけでございました、今小島正夫さんを筆頭とする審査員の皆さんが、これから審査を今一生懸命しているわけでございます。その間というものはちょっとやそっとじゃできない、ちょっとでできると前から決まってたんじゃないかなんて変な疑いをの目で見られるといけませんから、たっぷり時間を取りまして審査をしていただくと、こういう具合になっております。その審査の間ですね、その間の時間っていうのは僕がここで一人で喋っててもいいんですけども、喋るだけじゃ持たなければバカッチョデフネを歌うとかいろいろありますけども、それじゃあ、まあ全国の皆さんに、まあ女性の方は僕の顔だけ見てりゃいいでしょうけども、男性の視聴者というのも意外にいるもんでございますんで、やめまして、その間に一つぜひご紹介したいバンドがございます。これは実は、私自身も、ラジオの放送を聞きまして、こんなうまいバンドがいるのにきっとこれは決勝で出てくるなと思ってたんですが、惜しくも関西地区の決戦で先ほど あのウエスタンの連中に敗れたそうでございまして、なんで敗れたかよくわからないんですが、意外にあの格好がおかしかったんじゃないかと思うんですけど、なんかあのまんまでウエスタンやめて運が良ければってやっても通用するような、あれなかなか桃山大学面白かったんですけど、その惜しくも線に漏れた方が、関西学院大学の KG クレッセントフェロージャズバンドという大変これ優れたバンドでございます。バンドの名前はなかなか難しいですけども、やってることは大変楽しい、いいジャズを聴かせてくれる人たちでございますので、ぜひご紹介したいと思います。それでは皆さんに審査員が審査している学院大学 KG クレッセントフェロージャズバンドでございます。どうぞ。さて今日最後に演奏をお届けする私たちは、先ほどもご紹介にありました通り大阪からやってまいりました関西学院大学軽音楽部 KG クレセントフェローズでございます。さて歴史と申しますとよくハッピーミュージックなどと言われますが、私たちも今日は最後でございますので大いにハピってやることにいたします。それではお送りいたしましょう、ウルヴァリンブルース。
しいでしょうか、もし決定しておりましたら小島審査委員長どうぞ舞台私のところへ、来ていた足元が暗いですから一つ、決まりました。やれやれ、なんかね、僕はもうこれでいっぺんに10ぐらい年を取ったんじゃないかと思いますよ。もう40になっちゃうと、ね、そうなんですよ。うまいこと言っちゃった京成さんよか、はい、あと5つですね。そうですね。いや、まあ、冗談はとにかくとしてね、今審査員がね、あの部屋行きましてね、どうだねって言うんですよ。もう僕はまだドキドキしてるんです。あ、3つのグループが出て、それぞれすごくいいでしょ、ね、でしかもみんな違う音楽をやるから、ね、もうね困っちゃうの、それぞれいいでしょ、それでね、つまり、ね、音楽ってどういうもんかっていうのだと思うんですよ、つまりね、あの演奏してどんなものを演奏してもね、今日この会場の皆さんもラジオ聴きの皆さんもそれからテレビをご覧の皆さんも、なんか音楽がピンとこう胸に刺さってくると思うんですよ、それぞれのグループがこうズボッと刺したと、そのね、もううまいのは分かってるんだけども、どのぐらい深く刺さったかっていうことをね、あの何ヶ月の重症かって、そう、名古屋か大阪か東京かってわけですよ、それでいろいろ話をしまして結論が出ました。あ、それで発表してください。一番我々の胸もうぐさっと本当に背中に抜けるほどなんか刺したグループが一つあるんです。どこだと思いになります。大阪です。桃山学院大学、どうもおめでとうございました。桃山大学でございます。なんか前で応援団が大騒ぎしておりますけども、あの一言申し上げたいんですけども、音楽は難しいからいい、優しいからダメだというもんじゃございません。さっき申し上げましたように皆さんの感動というものが一番大きな答えではないかと思うんです。会場で伺っておりましても大変な拍手がありました。私どももとても迷いましたけども、やはりその胸一番深く刺さった音楽が一番いい音楽ではないかと思って、桃山学院大学のウエスタンの皆様を一番に決定をいたしました。ありがとうございました。大学の皆さんおめでとう、優勝おめでとうございました。我が母校早稲田大学が敗れたのは残念だけど、それにしても本当に僕らは脇で聞いててひっくり返ったほど面白かった、やっぱり楽しかったと思います。それでは小島正夫委員長から、大賞を授与していただきたいと思います。なおこの大賞は TBS、ABC、CBC、それにコカ・コーラ・ボトラーズから贈られたものでございます。それでは小島さん、賞状からお願いいたします。賞状、賞状と言ってるぐらいなもんで、何ですいません、それじゃあ賞状を一つ。表彰状、桃山学院大学ウエスタン部門の皆さん、あなた方は昭和40年度大学対抗バンド合戦において当初の通り大賞の成績を収められましたので、ここに表彰します。昭和41年3月30日株式会社東京放送、朝日放送株式会社、中部日本放送株式会社、コカ・コーラ・ボトラーズ、おめでとうございます。あなた番長置いてこないからとてもこれは無理だ、手は2本しかないでしょ。おめでとうございます。それから、惜しくも敗れました、早稲田大学のハイソサイティオーケストラと、それから、名古屋の南山大学のトリオモレーノの、代表者、残念賞でございまして、組違い番号ってあ宝くじ、どうぞ小島委員長から受け取ってください。どうもありがとう。どうも早稲田大学ハイソサイティオーケストラでございます。どうもありがとうございました。優勝いたしました、桃山大学をはじめ後の、早稲田も南山も大変もう力いっぱいの演奏でしたし、おそらく、普通の予選を通過した時、準決勝の時よりも何よりも今日が一番上がったと思うんですが、それにしても、大変学生らしい、ある程度時は硬くなってある時はユーモラスで、大変良かったと思います。それではこの優勝いたしました、桃山大学の、皆さんに一つその優勝を祝して演奏してもらおうと思いますけども、大丈夫かい？
なんかでかいな。それにしてはズボン短いけど、運が良ければってたけど、本当に運だけじゃなくて実力もあったんでしょ。何やりますか？誰かが触った。サンバディタッチツミーという、はい、それではサンバディタッチツミー、誰かが触った、どうぞ。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。実はこの優勝したグループが、ウエスタン&ヒルビリーというタイプの音楽であるということ、初めてだと思うんですが、一つそのウエスタンの愛好家であり、また専門家でございます審査員の藤井はじめさんに一言、今度は技術的な面か何かをして、藤井さん一つここまで上がってきてください。一つ危ないですけど、はい、いかがですか、何かあのウエスタンとしてこのグループは。本当におめでとうございました。私初めて聞いたんですけれども、騎士に噂は聞いておりました。しかしこれほどうまいと、特にあのフィードルの方大変お上手ですね。あ、バイオリンね。しかし、それにワンマンにならないと怖い。みんな他の方もね、よく揃って、ベースなんて落ちあの後ろでやってたけど、しっかりしたリズム。あ、なるほどね。4人揃っていたこと、そうですか。どうもありがとうございました。そういうわけで、普通誰か一人うまいのがいますとワンマンバンドになってしまうと、よく東京の予選でもいいんだけども、ちょっと君んとこのグループはワンマンだねなんて評されたところもありましたけども、なかなかあのおっさんよくやってるわね。うまいしでかいし、普通だとえばっちゃうんだけども、みんな、しかし4人、たった4人のグループというのも珍しいと思うんですけども、大変その技術的にもまたその精神面でもいかにも学生らしい良さというのがあったんじゃないかと私、陰ながら思うんでございますけども、それにしても、こうした、毎年この行われております大学対抗バンド合戦、いつかこんな投書が私のところに参りました。大学対抗バンド合戦って、ラジオの番組に出てたんで、きっとまた最近流行りのエレキのコンクールじゃないかと思って、いやいやちょっとスイッチを入れてみたところが、そうじゃなくて、こんなみんないい音楽をやってると、こんな番組があったのかと思って、それから毎週聞くようになりましたというご投書だったんですけど、大変嬉しいと思います。そうした、まあ、エレキの、ものもいいことはいいと思うんですが、こうした本当に学生たちが一生懸命いい音楽をやろうということは、変な人作りよりははるかに効果があるんじゃないかと、今度も、実は佐藤君に会ったら言おうと思ってたんですけど、まあ、そういうわけでいずれにしてもおめでとうございます。
この優勝グループを一つ今日のゲストのバンドでございます、南里文雄とホットペッパーズの皆さんの演奏する聖者の行進で送りたいと思います。どうぞ皆さんも拍手を寄せください。どうぞ。When the saints go marching in.